10分発大阪南波駅特急です。大阪南波駅特急です。次は桑名に停まります。発車いたします。扉にご注意ください。近鉄特急をご利用いただきましてありがとうございます。この電車は大阪難波行き特急、大阪難波行きの特急です。停車駅は桑名、四日市、白子、津、名張、大和、八木、鶴橋、大阪上本町です。大阪難波には49番乗客予定です。大和、八木で京都行きの特急連絡をいたします。次の停車駅は桑名です。養老鉄道線と三陰鉄道北西線ご利用のお客様付きの桑名でご理解です。この電車の座席は全て指定です。お手持ちの特急券の指定番号の座席をご利用ください。お電話をお送りいただける車両は A 号車、1号車、5号車です。 A 号車、5号車ご利用のお客様、 A 号車、5号車をご利用のお客様は喫煙室をご利用いただきますようお願いといたします。携帯電話による通話は周りのお客様のご迷惑となります。通話の際は席をご利用ください。この電車は一番後ろの車両が A 号車です。先頭は6号車です。1号車をお持ちのお客様は後ろから3両目となります。戻り間違えないようにご注意ください。後ほど車内へ参ります。ご利用のお客様はお知らせください。ありがとうございました。桑名に到着いたします。養老鉄道線と三陰鉄道北西線ご利用のお客様はお乗り換えです。お出口は左側です。お出口は左側です。1号車から4号車の扉、1号車から4号車の扉は内側に向かって開きます。一歩離れてお待ちください。なお4号車後ろ寄りには扉はございません。降りの際ご注意ください。お忘れ物のないようご注意ください。ありがとうございました。桑名です。桑名の次は四日市に停まります。発車いたします。扉が閉まります。ご注意ください。次は四日市に停まります。扉が閉まります。
ました。ありがとうございます。次は四日市です。湯の山温泉方面と四日市あすなろう鉄道線、ご利用のお客様はご理解です。四日市の次は白込みに停まります。ご乗車ありがとうございました。四日市に到着いたします。湯の山温泉方面と四日市あすなろう鉄道線、ご利用のお客様はお乗り換えです。お出口は左側です。扉にご注意ください。1号車から4号車の扉は内側に開きます。一歩離れてお待ちください。なお4号車の後ろ寄りには扉はございません。降りの際ご注意ください。車内にお手荷物、お忘れ物のないようご注意ください。ありがとうございました。四日市です。四日市の次は白子に停まります。扉が閉まります。ご注意ください。扉が閉まります。ありがとうございます。大阪難波行特急、難波行きの特急です。次は白子です。座席は全て指定となっております。お手持ちの特急券、指定番号の座席にお座りください。高齢者のお供との追加だけの車両は1号車です。また5号車と A 号車には喫煙ルームがございます。お供箱は1号車または5号車、A 号車の喫煙ルームでお座りください。ただいま車内へお邪魔しております。ご用のお客様をお知らせください。また高齢者の A 号車と B 号車は団体の専用列車です。ただいま車内へお邪魔しております。ご用のお客様をお知らせください。お出口は左側です。1号車から4号車の扉は内側に開きます。ちょっと離れてお待ちください。4号車の後ろ寄りには扉がございませんのでご注意ください。ありがとうございました。白子に到着いたします。
大阪南波行き特急、南波行きの特急です。お手持ちの特急券指定番号の座席にお座りください。扉閉まります。ご注意ください。お出口は右側です。1号車から4号車の扉内側に開きます。一歩離れてお待ちください。4号車前後ろ寄りには扉がございません。ご注意ください。ご乗車ありがとうございます。この列車は大阪南波に特急です。次は名張です。名張の次は大和屋に停まります。この列車のおたまくお着いただける号車は5号車です。目指しましたおたまくお着いただける号車は座席でのおたまくお着いただける号車は1号車です。5号車と A 号車の特急券をお持ちのお客様は、5号車、A 号車、後ろにございます。喫煙室でお座りください。お客様にお願いいたします。車内での携帯電話によるご通話は、周りのお客様のご迷惑となります。電話は、マナーモードにしていただき、通話時は撤去をご利用願います。ご協力をお願いいたします。後ろ車内へ
大阪難波駅特急です。扉が閉まります。ご注意ください。
作業が終わりますまでしばらくお待ちください。この駅で A 号車、B 号車、後ろの2両切り離しいたします。1号車から6号車は大阪岩場駅特急です。戻り間違いのないようご注意ください。お降りのお客様にお願いいたします。座席のリクライニングなどは元の状態にお戻しいただきますよう、またご不要の新聞、雑誌、空き缶などはお持ちいただきますようご協力をお願いいたします。電車のホームの間が広く開いております。降りの際は足元にご注意ください。
始まります。ご注意ください。お待たせしました。キリスト教をご利用いただきありがとうございます。この電車は天理行き特急です。次は天理です。座席は全て指定となっています。特急券指定番号の席にお座りください。お座箱をお継ぎいただける車両は A 号車です。お座箱は喫煙室でお吸いいただきますようお願いいたします。その他の車両およびデッキは禁煙です。お客様にお願いいたします。携帯電話によるご通話は周りのお客様のご迷惑となります。マナーモードにしていただき通話時はデッキをご利用願います。ご協力をお願いいたします。後ほど車内へ参ります。ご用のお客様はお知らせください。
待ちです。しばらくお待ちください。
いや、まだ発信できない。まだ赤色になってるもん。まだ41分。うん、今42分。あれね、もうちょっと上、まっすぐ行ってスイッチバックするとかしてんだけど。うん。一回ね、乗ったことだけ分かる。俺、先月乗りまして。ああ、そうです。うん。で、今回これを撮ってみようかな、みたいな。また走ります。もう一本ぐらい多分来るんでしょうね。46分着だからもうそろそろ出てますよね。あ、あっちから特急が京都行きですね。あ、回送になってるわ。あの列車は京都に行っちゃう。だから京都からこういう時しかやらない。これ月1回だよね。ですね。特急が入ってくるのは、うんうん、あの駅は名古屋の3分の2ぐらいじゃなかった？天理って名古屋の3分の2か。なんか似たとこあるんだけど、構成が天理駅って名古屋駅に。あー、あ、駅ホームの形、うん、あとね、五線ありますんで名古屋は、うん、五本があるから、なんだ、三面あったら、そう、でも中小駅になっちゃうけどね、ここでは、うん、ここはね、あの大和西大寺が大きいんだ、ヤギが、うん、でも中小駅だけど、でもまあバカにできないわ、天理こういう時じゃないとね。電車が動きます、ご注意ください。進行方向が変わります。ご注意ください。
するシーンも撮って、あ、そう、方向転換ね、なるほどね、うん、こういう時しか見られませんもんね、そうですね。あとは到着シーンを撮ってそんな感じです。これは本当に乗ってると一緒ですから、ね、後で見てもしかできませんので、ね、ああそうですね、もうこういう機会なかなかないよ、ね、本当に天気がね悪いといけないし、まあ、まあそれもしょうがないですけどね、うん、あでも、まあ、雨降っても映りますから、うん、そうそう、うん、そうかな、されるでいいですね。そうですね。うん、そう自分でもあの僕自身も分かるようにやってるんですよ。そうか、もうあとは誰が見ても分かる。そうですね。Thank you.